アニメのパワーのことを知ろう。名乗った後もずっと同じポーズをしてるぞ。ナマコの悪魔を倒した後、いつの間にか顔を拭いているぞ。永遠の悪魔編の時だけ違う色のジャケットを着ているぞ。シャツも片側だけじゃなくて両方を出しているぞ。飲み会が始まった時から唐揚げを狙ってるぞ。マドカの注文した白玉を横取りしているぞ。飲み会の時はパーカーとワンピースを着ているぞ。箸の持ち方が綺麗になってるぞ。漫画ではコロコロだったけど、アニメではゴンゴンになっているぞ。超インテリ作戦の時、アニメでは出ているシャツの方向が逆だぞ。ヤクザのアジトに侵入した時はシャツをインしているぞ。プロはたまにしか入らん派だけど、入ったらドライヤーするぞ。焼き鳥食べながらオレンジジュース飲めるタイプだぞ。オレンジジュースしか飲んでいないはずなのに顔が寄っているぞ。いかがだったでしょうか。他のキャラクターでも作成予定です。リクエストなどあればコメントよろしくお願いします。このチャンネルでは今後もチェンソーマン情報を発信していきます。よければチャンネル登録よろしくお願いします。